はいどうもピヨキングです。今日はですね、一発マリオとトロールコースにやっていきますが、で今日の一発マリオはね、鍵、ただ鍵っていうね、題名なんですけど、コースメーカーでもね、クリア率が 0.32% しかないんですよ。で答えは書いてあって、鍵をね取って戻るだけって書いてたんですよね。だからあれをね、なんか三段ジャンプで取って戻ってくるみたいな、多分そんな感じじゃないかな。いや、むずい。え、これ戻れるんかな。まずこっから 1,2,3 やったいや、これなかなかむずいばい。これほんと右ギリギリでせないけんね。このジャンプするとこ、最終的にジャンプするとこ、うわ惜しい今の来てもよくない。いや、もうそろそろいけそう。あんだけいけたらいける。いや違う、これじゃね。もうちょっと、もうちょっと右、おっしゃやった、いや嬉しい、これこれやってみて、マジできついから。それじゃあ次のトロールコースなんですけど、ハバーナイストロールバージョン 1.1 って書いてるね。クリア率はね 2.17% なんですよね。いや、さっきの一発マリオで疲れましたんで、 2% 台ぐらいをね探してたらいいのがありましてね。これは右、初見殺しでしょこれ。避けました、ザマそれじゃあ次渡りますか。ノー、ちょっと待って、これ入れないの。え、マジで、え、さっきのところ、わ、なんかドアあるじゃん。え、あっちに行けみたいな、え、そんな感じですかね。え、じゃあここで待っとくよ、ここで待っときますよ。僕、上のキラーいなくなるんでしょ。オッケー、来た。でこのドア入ります。そしたら、そしたらええ、これいけんじゃないのこれ。うわ、下いけないの。うわ、どうせ上針とかなんかあるんでしょう、やっぱり。じゃあこのドア入ったらね、左に寄っておこう、こっちに寄っておこう。オッケー、でここで上にバネを投げる。そしてからの、ここ R でいいのかな。いや大丈夫これ、このキラー何なんだこれは待って、これ行くタイミングがわかんねえ。ちょっと待って、今、うわぶつけ、これ走っていくのかな。じゃあこっから走っていきます。ほい、オッケー、いや多分これでよかったね。でこれはピンクコインが3つ集めなきゃいけない感じ、これ。ほわ、うわバカめどうもこんにちは、引っかからんかったよ。じゃあ上だね、こっちしかない、この土管入ります。で次どんなんだろう。いや待って、これヤバそうじゃない、お前いんのか。え、じゃあこっちでいいってこと。あ、こっち行けるんだ。そしてこれはどうしようですかね、どうしようかな。これはちょっと待って、これ隠されたね待って、隠されたんですけど、これは、いや何もないか。左上はこれ何、いや一気アップだね。じゃあこのオンオフを しないでこのまま右行こう。そしたら3択あるね。これ真ん中行こっか、真ん中、真ん中行きます。飛び捨てかけて左、おーい、お、いや行けたね、行けて、これは左のこれピンクコイン取る、取ってからの、じゃあここは走ってジャンプしてオッケー、ジャンプしないでもよかったね。まあ、とりあえず中間ポイント取れました。そしてこれ一番右行ってみようか、今度一番右行ったらでオンオフして右、左行ったらね、石親父来るんですよ。これはなんだろう、これ、うわ待って、マジわかんねえこれ。左は、左戻ったらやっぱドッスンいるよね。まあ、ドッスンはいるんですけど、なんか変わってる、あ、なんかパワーブロックが出てきた。これでいけるんだね、さようならブラパ、オッケー、あぶねいや今よく避けた、避けれてねなんで当たんだよそこで。これはこのまま右行っていいのかな、いけるかな、オッケー、よし来た。でこのまま右行こう、うわなんかブブー言われてるで、これはこのまま右行ってこっちじゃダメなのかな、うわあぶね、これは、え待って、これどうやってやられんのこれ、右も左もバーがあるんですよね、やられないパターン、え待って、わかんねえわかんねえ、
一回戻ります。戻らせろ。それじゃあ今度はね、このバネ持って上行こっか。上行ったら、なんかあるで。うわ、ここ怪しくない？これで、こっから回転ジャンプで行く。あははは、確か真ん中に青ブロックあったね。オッケー。で、こっちに行って、これはなんか怖いね。大丈夫、ハリーの方に行かないかな。うわ、あぶねえ。やっぱり今日なんか冴えてない？今日めっちゃ冴えてるね。あれ、このブラパは、うわ、マジわかんねえ。なんこれ、え、なんこれ。あ、なんか見つけました。これすごく怪しくない？これ、うわ、大丈夫かな。でも、え、これゴールじゃねえ？これやったぜ。じゃあどうやって行くんだろう。こっちかな。うわ、なるほど。じゃあここは一旦右に行って、ここ、多分この土管で合ってる。そしてこれはなんか怖いで、右に走っていこう。オッケー。なんか合ってたかもしんない、これ。いや、多分合ってたかもね、これ。いいよ、いいですよ。これはオンオフしても変わんないしね。あ、待って、これチェックポイント1って書いてない？え、もしかして戻るパターンですか、これ。うわ、マジで、うーわ、出た。マジかよ。あ、一応戻らないでくれた、優しいわ、これ。じゃあこれはね、一旦右の方に行っておこう。右の方に行ってテレサが落とすでしょ。こうして落としておいて、あれ、あそんじゃあこれはこの辺でジャンプ。オッケー、これでいいんじゃない？そして次は、ここはどうしよう。滑ろっか。滑ります。ちょ、花火で前見えねえんだって。そんじゃあ次は滑ってブラパを避けよう。ジャンプ、よそ。あ、上行けるね。ほら、これじゃない？こっちが正解じゃない？ほら来た。で、落ちてみます。オッケー、オッケー。で、なんかボブヘイが出てきて、あ、これ壊れるパターン。うわ、惜しい。あと1個壊れればゴールできたんだけどな。じゃあこれは左行ってみようか。こっち行きます。このドア入ります。え、待って、さっきまでおらんかったやんか。え、なんで。あ、え、来た、来たよこれ。いや、待って、これちゃんとこのね、線をセナ、いけ、オッケー。なんだ、線をセナいけんって。いや、語彙力ゴミでしたけど、ゴールできてよかったですね。まあ、尺がね、これ足んないかもしんないんで、ちょっとね、コメントでね、スピードランやってくださいってあったんですよ。それで終わろうかなって思います。なんかね、見つけたんですけど、ちょうど20秒ぐらいのスピードラン。なんかめっちゃ楽しそうなんですよね。結構ね、こういう忙しいの好きで、スピードランだったら。ただ走ってジャンプするっていうより、パウを持って投げたり、甲羅を投げたりしながら進むやつがめっちゃ好きでね。ちょっと。え、待って、あれ持たなきゃいけないみたいな。もう速攻終わってんじゃねえか。走ってって良さそうだね。常に走っていきます。で、ジャンプして投げる。オッケー。で、ここも走って投げる。いや、大丈夫これ。で、左の右の投げる。いや、これめっちゃ面白いね。いや、いいよ。で、ここは蹴る。待って、これ、いや、待って、やるぞ。いや、いけたやん、今。まあ、これでいけそうだよね。さっきやられた時ね、なんか残り時間3秒ぐらいいたんですよ。なんでね、もう目の前にゴールがあるっていうことだと思うんですけどね。だからさっきのところまで行けば、多分もうゴールできるはず。で、ここで蹴る。そして、ここもパワーブロックが出てきての、ここで投げる。で、ここら辺でさっきやられなかったっけ？オッケー。に、なに？え、上に投げろってこと？最後、最後のあれはちょっとトロールだね。何でもトロールに従うね、僕ですけど。最後本当に上に投げるでいいのかな。なんでここで投げてからの、ここで投げて上。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。